おい胸よ、胸をよ、偉そうに言ってんじゃねえよ、胸よ。何？ガーシー氏は国民の激しい怒りを知れって誰が怒ってんだよ。ガーシーなんかされたの？お前がやばいんだろ。渦中の鈴木宗男氏懲罰委員長を直撃。ねえ、これマスメディアと宗男が組んでまた世論操作をしようとしてるぞ。暴露系 YouTuber と呼ばれるガーシー、国会議員に当選後国会に来ないという公約を守っているが、なぜか国会議員には不評だ。政権史上前代未聞の事件が起きてるって。前代未聞が多すぎるよね。今回ガーシー氏の処分を決める懲罰委員長である鈴木宗男氏を直撃した。別に直撃せんでいいんじゃないかと思うけどな。登院しない国会議員をどうすればいいのかっていうけど、任期6年あってその間の1年とか2年を登院しないんだったらね、ちょっと問題にしてもいいけど、何、まだ始まったばっかりじゃないの？なんだこれ。暴露系 YouTuber と呼ばれるガーシーが国会議員当選後国会に来ないという憲政史上前代未聞の事件が起きてるって。また同じこと書いてるよ。何回もね、記事をこうやって埋めてるんだね。民主主義において国会議員とは選挙で選ばれた重い大身分だ。噂されているようにガーシー氏が議員除名となってしまうことが頻発するようになると、多数派が意見の違う少数派を数の力で排除してしまう危険性があるって。まさにこのおじさんがやろうとしてることね。他方軽い処分、例えば一定期間の登院停止、登院停止でいいんじゃないのこれ。そしたらね、めんどくさいことないんでね、それにしましょう、登院停止。はい。で、鈴木宗男、宗男が語った、前科者宗男が語った、ガーシー氏に鈴木委員長に対して、俺も何回も言うてる、俺を辞めさせるのはハゲ散らかした宗男ハウスやなく俺に票入れてくれた有権者だけやと、こんなしょぼくれたじじいに参議院議員してもらったんちゃうわ、勘違いすな、などと揶揄する発言を繰り返しています。繰り返してるっていうか一回しか言ってないんだけどね。受け止めを教えてください。私個人が何を言われても私は全く気にしない。気にしてるじゃないか、根に持ってるじゃないか。同じ土俵には乗れねえよ、お前の土俵なんてよ。ガーシー氏は昨年の参院では当選したが、それなりに政治家になるためには最低20年のキャリアをつなめないとダメだ。古い考え方だね。で、宗男さん、あんたは20数年やってきてこの程度ですか。ああ、だったら20年もかけちゃいらんないよね。でも20年もかかっちゃうの、この人。おまけに20年かかるって言うんだったら、最初の1年勤めてない間になんで辞めさせちゃうんだ。キャリアをつまれば誰だって言っといてね、キャリアを邪魔してるの誰ですかってことなんですよ。ね、国会にも出てこないものが独りよがりのことを訴えたところどうにもならない。独りよがりじゃないんだよね、30万人よがりなんだよ。宗男さん、あなたは20万人そこそこでしょ。何を言ってるんだろうね。大事なことは国民が今ガーシー氏に何を感じてるか。ほら、ガーシー頑張れとね、ガーシー日本に帰ってこずにやってくれということだよね。それを感じてるんだよ。それをしっかり考えるべきだね。早く処分しろという声が多数来ている。早く処分しろってお前だろうが、声が多数来てるってね、2人か3人でしょ。国民は怒ってるのだ。怒ってません。私も国民ですけど怒ってません。なんでこういう風にね、世論を誘導しようと一生懸命してるんでしょうね。有権者から選ばれた議員の身分は重いので、ここでは丁寧に、慎重の上にも慎重に処分の決定を行うべきだと感じている。これはね、丁寧にやってないだろう。丁寧にやるなら国民の声を聞けよ。お前らこそこそ決めてんじゃないよ。何らかの懲罰が下るのは当然である。宗男が懲罰だよ。お前がやるからこの国どんどん悪くなってるじゃないか。宗男が国会議員やってるからどんどん重税国家になってるじゃないか。なんかね、役に立ってんの宗男ちゃん役に立ってないよ。国民から選ばれた国会議員は特別な地位を付与されている。おお、大したもんだね。合わせて当選した議員は国会が開会されると登院するという義務がある。民主主義はルール、規則を守って初めて成り立つ仕組みだ。そう、ルールを守ろうぜ、ガーシー、公約を守ろうぜ。もう、日本に依ずしてドバイから活動してくれっていうのが、まあ、公約だよ。だからそれを守ってくれ。守ったら、やめなくていいでしょ。国会法124条では、議員が正当な理由なくして、召集日から7日以内に召集。これ、正当な理由じゃん。公約を守るって正当な理由でしょ。何言ってんの？くだらない国会議員が決めたおかしなルールなんて、もうその下の下だよ。国民との約束が一番だよ。ねえ。何？
マニフェストを破っても国会にさえ来てればいいの？だからこんなくだらないことになってしまったんだよ。ガーシー氏は当選してから3回目の国会にもかかわらず出てこない。これはやはり有識事態だって。誰か迷惑してんの？誰か迷惑してんの？つまり鈴木委員長の考えとしてはガーシー氏がお咎めなしとはいかないということですか？あのさ、だったらさ、委員長なんて立場使うんじゃなくて鈴木宗男が直接なんかのお咎めすればいいじゃない。なんだこれ。懲罰委員会に不適された以上何がしかの懲罰が下るのは当然だね。問題があるから懲罰委員に付託されていることだった。あの懲罰委員長がしょうもないから、鈴木宗男が二十数年間しょうもない姿を見せてるから、それをガーシーが真似てるというふうなね、先人を習って後輩がこうなったとは考えないのかね。物価上がり、国民が生活に困ってる時に何をしてるのか、うん、だよ。鈴木宗男お前一人だけ悠々自適な暮らし送りやがって、本当に国民がね困ってる時何してんだよ。そこで懲罰委員会みたいな裁判ごっこしてる場合じゃないだろう。なんだこれ、ヤン・ウェンディの査問会か。何やってんだよ。国会には国会のルールがある。国民から選ばれた国会議員は国会に登院する義務がある。だからこれを国民が行かなくていいよって言ってんだからね、国民の目線からずれてるって。いや国民がそういう風にガーシーに頼んだんだからずれてないよ。お前がずれてんだよ。政治は国民の生活に直結している。だから俺たちの暮らしはこんなになっちゃっただろうが。政治は何をやってんだ。ガーシーみたいな変化球が来ないともう変わんないだろ。ネット遊びの場ではないって。お前が遊んでるんだよ。裁判ごっこして遊んでる。何が懲罰委員会だ。大層なことしやがって。どうせ誰もだんまり決め込んで喋ってないじゃないかよ。去年は当選したけれども次は当選できるかと、こんな考えの人に支持が集まるとは考えにくい。だから宗男の思考では考えにくいんだろうね。これだけ物価上がって皆さん生活困ってる時に何をしてるのかと。お前が何をしてるのかと。宗男が何をしてるんだと。ね、国民負担が少なくなるように何かやってるのか。お前一人で給料バンバンもらってから悠々自適で宗男ハウスなんか住みやがって、ろくなことしてないな。国会議員は議員歳費なんたらかんだらって書いてるけど、宗男、宗男、国会に出るだけでこんなただ給料もらって宗男を許されるのか。ガーシー氏は歳費は年間で3000万円ぐらい、これを国民全員に返しても1円にもならないという開き直ったことを言ってるようだ。いやでもその通りじゃないか。開き直るも何も。宗男、宗男、宗男だよ。もう悪党は宗男がいつまでもその国会議員の席に居座ってるから目詰まり起こしちゃってんじゃないか。宗男除名しろ。宗男もういらないよ。何年やっても汚職以外やらないんだから宗男はね。えロシアと組んで北方領土ロシアに献上してるのが関の山じゃないか。何やってんだよ宗男。宗男、宗男がまず国会議員やめろよ。